回はですね、このローゼンメイデンシンクキャストドール、以前購入したものがあるんですけれども、これのカバンがですねやっと届いたので開封動画やってみたいと思います。早速開けていこうと思うんですが、前回も書いてあったんですが、カッターナイフ注意ということで、このロータリーカッターでですね切りたいと思います。なぜかっていうとですね、この刃先が中のカバンを傷つけちゃう可能性があるんですね。だからカッターは使わない方がいいです。もうこれもカッターなんですけど、そんなに深くは切り込み入らないので大丈夫だと思います。はい、開けてみると個人情報が入っているので、この部分はちょっと折り込んであるんですけど、こんな感じの納品書が入ってます。ローゼンメイデンロールカバン40センチ用、単価32,450円、税込み送料2,060円、総額34,510円、結構高いですね。でも去年の支払いなのでですね、今年は痛くもかゆくもありませんでした。いや、カバンはですね、おすごい、カバンはこんな感じでプチプチの強化版みたいなものが入ってますね。ではですね、ちょっとこのまま取り出せないので、一回動画を止めて取り出します。カバンを取り出しました。ではこの緩衝材を剥がしていきます。結構しっかり加工されてます。梱包材を外した状態がこんな状態です。一応ですね、傷とかついてないか一応見たんですけど、特に大丈夫っぽかったですね。ここに金具の模様と、ここに四隅にも金具が止まってるんで、結構しっかりした作りになってますね。で、中身はこんな感じ。この真ん中に2本のベルトがあるんで、これでシンクを止めるって感じになるんでしょうね。これは多分このカバンっていうのは旅行とかに持っていく前提のものなんでしょうか、違うんでしょうか。すごくしっかり作られてるんで使えないことはないような気がするんですが、ちょっと心もとないのがここの部分ですね。結構サクッと、結構これ触れただけでですね開いちゃうので、こう持っててピッて、持っててピッてやっただけでベローンってなってシンクが丸見えになっちゃう。あと荷物を入れた時にその荷物がジャラジャラジャラって出る可能性があるんで、海外旅行とか行く時のバッグにこう巻くような、そういうようなベルトがあった方がいいかもしれないですね。ではシンクさんに入ってもらおうと思います。シンクさん撮影するにあたってこの巻き紙を溶かしたんですけど、結構難しいですね。この巻き紙をきれいに溶かすってすごくケバケバになって逆にひどくなったんじゃないかっていう感じなんで、もっときれいになるようにですね、ちょっと研究しないといけないかなと思いました。ではこのベルトを外してシンクさんに寝てもらいます。よろしくお願いします。はい、サイズはぴったりですね。でこれをちょっとですね、さっきもテストしたんですけど、このマジックテープにウィークが絡むと
巻き込んじゃうんで、これセットするときですね、なんか布をかぶせるとかの方がいいかもしれないですね。まあこれでですね、本当移動する人はいないと思うんですけど、本当に移動するんでしたら、ちょっとパッとした考えなんですけど、こういう大きな布で人形をもうくるんで、このベルトが直接干渉しないようにこんな感じでやった方がいいですね。そうしないとウィークが多分絡んじゃったりするんで、あと顔ですよね。顔は標準でついてきたあのパカッてはめるやつ、ああいうものをはめてメイクが剥がれないようにすればいいんじゃないかなと思います。でちょっとこのままでは見にくいので、一度ですね、ちょっとウィッグも上に上げて、これで止めてですね、カバンを持ったらどれぐらい動かないのかっていうのを試してみたいと思います。結構キツキツにやって、まあ、この状態で動きづらい状態ではあるんですけど、じゃあカバンを横にしたらどうか、これでできます。よいしょ。でこれはノーカットで、ここ上下に揺らしてます。はい、まあ、ほんの 2,30 秒ぐらいですけど、あ、結構ずれてますね。結構シンクさんなんか訴えてますよね。ちょっとずれてますよ。なのでこれですね、このままだとずれるので、ここにちょっとこっち側にですねタオルを敷いてみました。これでそんなにずれないと思うんですけど、持ち運ばないって言ってるんですから、こんなに真剣になることはないと思うんですが、はい、もう一度チャレンジです。ちょっとカットするかもしれないです。ずれてない。こういう感じでなんか押さえを入れておくと、もし移動した時にずれないので、あと、ウィークとかもずれないようにしてあげるといいかなと思いました。あとはあんまりないんですけど、どうしようかな。あとですね、カバン思いつかないんで、ちょっとミクさんが入るかどうかやってみようと思います。シンクさんちょっと失礼します。ではですね、ちょっとネタがないんで、ミクさんが入るかどうかっていうのをテストします。高さがですねあるので、まあ、そもそもこれ入らないんですけど、足を曲げれば入りそうなんで、こんな感じですね。よいしょよいしょ、入りました。窮屈っぽいですけど入りそうですね。蓋も問題なく閉まりそうですが、なんか当たってる感じが、ここが当たってる感じが、あ、ちょっと斜めにしたら大丈夫ですね。ここですね、当たってたら。じゃあこの隙間にシンクが入るかやってみます。シンクのカバンですからね、シンク入ってもらわないと。あ、大丈夫ですね、これで仲良く2人入ります。ということは MDD もこれ入れられますね。このカバンでドルボさんに行く勇気はありませんが、これで2
蓋もちゃんと閉まるので問題なく2人入れられる。あとここのスペースにちょっとした小物とか入れたらいいんじゃないかなと思います。ではこう DD が2人入るかっていうのもやってみようかと。と言ってもですね、 DD は2体ないのでもう1人はスマゾのココさん、この間卒業してしまいましたね、残念ですけど、これから頑張ってもらいたいと思います。じゃあ同じような格好で入ってもらうと、そうですね、こういうくの字の2人ともこうくの字の感じで入るので、よいしょ、お尻が当たっています。うん、結構ギリギリだな。ここもそんなに頑張んなくていいとこなんですけどね、ガンセネタがないんで。ちょっとぶつかってます。この口がバカにならないかちょっと心配なんですけど、2人入らないこともないっていう感じです。カバンの開封動画をですねチャレンジしてみたはいいんですけど、あんまりネタがなかったんで、これで終わりたいと思います。いつも動画をご視聴くださいまして誠にありがとうございました。またですね、シンクネタ動画作っていきますので、私の西にお楽しみにしていただければと思います。それではまたね、おやすみー。